はい、昨日のニコニコ超会議でですね、N国党の立花隆さんがガーシーチャンネルでものすごくね、やばいネタが上がるよと、まあ、これをおそらく立花隆さんのアカウントで YouTube で多分投下するんではないかなと思うんですよ。これに対しては 2,3 日中に出るよっていうふうに言いましたけども、なんかね、芸能界だけでなくてそれ以上の世界を揺るがす次元というふうに言われてたんですよね。まあですので私が類推するにこれは例のエンジェル事件ではないかなと思うんですけどもね。まあこれについてはもう、なんていうんですかね。その芸能界以外の、まあいわゆる大物とされている方がかなり関わっていて、でそこに、まあね、まあ非常に言葉にするとまた YouTube がね、壊れてしまいそうなことなんで言いませんけども、わかりますよね。もう言いませんけども、うん。これのことじゃないかなと思いますよ。これはね、俺殺されるかもしんないとかね、なんかこう、逮捕されるかもしんないっていうのにも、まあ、符合するんですよね。もしかしたらこれが暴かれるんじゃないですかね。ガーシーさんも、まっすぐこの世代ですもんね。多分この事件のことを知ってるんじゃないかなと思います。それが実名入りでバンバン明かされたとしたらどうでしょうか。